はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。12時をちょいと回りました。5月は13日の月曜日ですね。ですね、日本経済新聞にこんな記事が載ってまして、ですね、これは12日昨日の朝の5時に出てますね。日銀利上げより先に国債減額減らすということですね。減額、円安対応で市場に観測と。ちょっと最初を読みますと、日銀が国債買い入れ減額を議論している。4月の金融政策決定会合の主な意見には減額を支持する政策委員の見解が複数紹介された。日銀は月間の国債買い入れ額をですね、3月までの6兆円程度で維持していると。これね、まだ毎月6兆円も超えてんのということですね。毎月6兆円超えたら年間72兆円でしょう。これって日本の国家予算の一般会計の真水よりもちょっと多いぐらいちゃうんですか、72兆って言ったら。まあ、あの予算って年間100兆円ぐらいですけど、半分ぐらいは国債費なんですよ。で、実際使うお金っていうのは60兆から70兆ぐらいと思うんですけど、それに匹敵するやん、これ。もうやめようや、そんなことはと私は思うんですけどね。これね、よろしくないことであって、要は政府がお金足りないからですね、日銀がお金を出しているのと同じ構図でしょ。それは財政ファイナンスといってやってはいけないことになるんですよ。なぜかっていうと、それやったら政府はいくらでも金使えることになるでしょう。税収以上のお金を使えるわけです。そうするとですね、お金がいっぱい出てきてですね、インフレになるというのはこれ経済の理屈なんですよ。でも日本ってそんなにインフレになってないでしょう。まあ、最近物価は上がってますけどね、インフレというほどでもないんですよね。1割上がったかなという感じですね。2、3年かけて、身近にもっと上がってなりますけどね。で、お金が増えたらですね、物の値段が上がるって経済のセオリーなんですね。でもこの日本に限ってはですね、そんなに物は上がっていない。コストプッシュで上がっただけで、お金が増えたからといって上がってないですね。ただ日本の中でもですね、上がってるものがあるんですよ。それは東京都心の土地、建物、マンションは上がってるんです。なぜ、その東京都心のマンションだけ上がるのかというとですね、これは限りがあるんですよ。限定されてるわけですね。ところがですね、この PC とかですね、こう食品とかっていうものは今ものすごい生産能力あるでしょ。いくらでも作れるんですよ。だからですね、物が希少にならないんですよ。だから希少になったものだけは上がってるんですよ。希少になったもの、限定品は何かというと不動産なんですね。だから東京都心のですね、土地や建物が上がっているのはですね、政府がお金をですね、ばらまきすぎているとか、いわゆる金融緩和ですね、それが原因なんですね。まあ、それはええとしまして、1300兆円なんていうですね、総発行額1300兆円、GDP の2倍以上は OECD でですね、最低です。最悪と言っていいですね。こんな国他にないんですよ。そんな国でインフレが起こっていないのはさっき言ったような理屈です。ただし一部はインフレですよね。都心の不動産マンションはインフレで、これはですね、買いたい人がいてお金があるから上がってるわけであって、田舎の不動産上がってますよね。街中の一等地は上がってますけども、それは買いたい人がいるからなんですね。やっぱり需要と供給の関係で決まります。で、ばらまきすぎなんで、日銀はこれ買うのやめなあかんですね。まあ、やめたらええと思いますけど、じゃあそのもともとの1300兆円というですね、借金をですね、どうするかって言ったら、もう返せません。これはっきり言って理論的に孫の代までかかっても返せませんし、まだ増え続けてるんですよ。これ減ったというの聞いたことないですよ、私。で、大人になってからずっとニュース見てますけど、これからも増え続けますし、もうこれしゃあないですね。経済規模が増えるに従って借金も増えるという法則を立てなきゃいけませんね、新たに。まあ、それはいいんですけど、半分で、その1300兆円の約半分、600兆円以上をですね、日銀が保有してるんですね。で、これね、変な話ね、今までそういう理屈はないんですけどね、もうないことに、ないというかですね、もうあるんですけど、帳簿の外に出してしまうと。母外債務にしてしまうというようなですね、こう発想でいけばですね、処理できるんちゃうかなと。これ財務省の人がね、なんて言いますか、なんとか金を使わんようにして、ね、財政の健全化って言うてるわけですけども、財務省の人ってね、日本で一番偏差値の高い人たちなんですね。偏差値の高い人たちっていうのはですね、答えのある問題しか解決できないんですよ。
答えになる問題しかね、答えが用意されている問題しか。でじゃあ1300兆円の借金を返すのにですね、答えなんかないんですよあるとすればひたすら政府が金使わず借金返済に充てるというの。それやってると多分ね、むちゃくちゃ景気が悪くなるんですよ。だから今までの経済学財政学にの答えからすると、政府はケチケチやるしかないわけですね。でそうすると日本は最悪の景気後退に見舞われるわけでしてですね、それは嫌やんということですね。どうしたらですね、もうこの際ですから、あの母外にしてしまってですね、あるんですよ、あるんですけど、ちょっと忘れよみんなねって、しかもその利子利払いも停止しましょうと。だ政府がですね、利払いを停止しなくてよくなるんですね。なあですね、まあなかったこと、なかったことにはならないですけど、まああっても考えなくてもいい状態にしてしまうということですね。これ別にね、こうウルトラCでもなんでもないです。実はですね、過去にそれをやっている例があって、それも主要国で、どこかと言いますとイギリスなんですね。イギリスはですね、過去にですね、1800年前後ですね、19世紀の初めと18世紀の終わりにですね、ナポレオン戦争というですね、長い長い戦争を戦ったんですね。で戦争ってむちゃくちゃお金いるんですよ普段使ってるお金の2倍3倍当たり前にいるんですね。日本がですね、第二次世界大戦でですね、アメリカやイギリスと戦った時にですね、金なんかいくらあっても足りないわけです。その時日本はですね、財政ファイナンスをやったわけですよ。日銀にどんどんお金をそらしてですね、それをですね、使ってあらゆるものを買って、それを軍需品に変えてですね、で戦争を継続したわけです。一体どれくらい金を使ったかと言いますとですね、ある説によればですね、1941年時点のあの政府予算の200倍をですね、その後3年半で使ったというふうに言われています。それは当然もうお金がいくらあってもしゃあないわけですよね。うちの父親はですね、戦争に行きましたけど、戦争前にですね、もらってた給料が月給が50円やったんですね、50円をもらったと。で戦争行く時にですね、軍属として行ったわけですね。軍に使える一般人というふうにして、まあ、石油の専門家であったんでですね、行ったら月給が200円になったと。簡単に言えば50万の給料なんですけど、200万やるさかい戦地に行けって言われて、はーいって言ってたらしい。まあそんなことをしてたらね、それ全部政府の金ですよ。金足りひんでしょう。だからどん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 金を発行して、結局ですね、戦争が終わってしまったらですね、統制が取れなくなって、もうものすごいハイパーインフレになったわけですね、日本は。でイギリスに話を戻しますとですね、ナポレオンの戦争の時、金がいくらあっても足りないわけです。あの500人600人乗るようなでっかい船をですね、戦列艦っていうんですけど、それを300隻400隻持っていたんですね。こんなもんもう湯水のごとく金出てくるわけでしょ。その時にイギリスはどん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 国債を発行したわけです。でその国債はナポレオン債というふうに言われましてですね、特別国債なんですね。それはその後もですね、まだですね、償還されていないんです。それは全部とは思いませんけども、いくらかはですね、どっかに残ってるんですって。つまりですね、その方式でですね、名前は別にどうでもいいんですけど、昭和債でもなんでもいいんですけど、置いといたらいいんですよ。で、いつか何か予想しえないインフレだったときに、あれ返そうって、あれを整理しようとかってやったらいいと私は思うんですけどね。そうすればですね、いきなり借金は半分になるわけです。そうするとですね、国債費もですね、減るわけですからですね、金利も少し上げられるわけなんです。金利を上げるとですね、正常化になってですね、円もですね、多少高くなるわけでしてですね、まあ要はウルトラCの解決法ですね。こういうこう風な解決法を取ればですね、多分ですね、今の日本のこの円安問題は解消できるんちゃうかなという気がしますよ。まあ簡単には通貨発行したいなと思えばいいわけですよ。その国債分のお金は政府はもうすでに使ってるんですよ。まあだから通貨発行やと思ったらええやんと、まあそういうことでございます。まあそんなことをですね、財務省のおっさんたちはですね、考えつかないでしょうね。はい、ということでこの日本経済新聞のですね、今のですね、最初だけ読んだページのアドレスを貼っておきます。皆さんどうもありがとうございました。